者たちを癒すたまえ。かの者に力を。では問題だ。兄貴といえばピンポン、なかな。負けるわけにはいくない。また強くなったぞ。かの者に力を。負けるわけにはいかん。問題だ。さて、私は誰でしょう。外れなのだ。では問題だ。兄貴といえばピンポン。また強くなった。か
他の者に力を。やるな。問題だ。さて、私は誰でしょう。当たりだウキ。邪魔はさせんか。
者に力を。負けるわけにはいかない。私についてこれるかもらったわ。やるわね。どこを見てる。かの者の剣となる。